いや、今俺のこと、器のちっちゃい男だなと思ったでしょ。それ正解。こんばんは。おはようございます。モーニング読書お金と心理学、ファイナンシャルプランナーのチキンです。心理カウンセラー、ターキーです。このチャンネルでは YouTube、Twitter、Instagram、StandFM などでいただいたメッセージをもとに日常生活にちょっと役立つお話をしていきまよろしす。くお願いします。最初は何ておっしゃったんですか？皆様、こんばんは。今日は誰のモノマネでしょうか？瀬川瑛子でございます。瀬川瑛子さんですか？そうですね。今回、瀬川瑛子さんというよりは、瀬川瑛子さんのモノマネをするコロッケさんを参考にさせていただいたんですが、あの人やっぱ天才ですね。あの人天才でしょ。あれなんで面白いかって、すごい見たんですけど、そこそこ似てるモノマネと、ご本人が絶対やらないことのギャップの両立が素晴らしいですね。あれはもうね、レギュラーとイレギュラーのこうバランスがね、素晴らしいですね。今日はそんな笑いがテーマのお話でいこうと思ってるんですけども、先日 YouTube のコメントでこんなメッセージいただきました。ありがとうございます。女性を笑わせる方法を教えてください。女性を笑わせる方法を教えてください。女性を笑わせる方法を教えてくださいと。そうですよね、まあ、ちょっとそんな楽なもんじゃないよっていう話なんですけどね。まあそうですね、難しいですよ、笑わせるって。楽してたら僕らこんな苦労しないですからね、あれどうですか、このチキンさんが割とよくやる、先週もやってたじゃないですか、お店で。あ、女性笑わせるやつ。あれならチキンさんから伝授できるんじゃないですか。あれですよね。そうですね。じゃあ僕からお答えさせていただきます、ね。お願いします。いきますよ。1万円握らせてください。これなんだよね。大体笑うかな。これは、チキンさん一番得意なね。そうですね。これやると女性は必ず、そうですね。笑顔になりますか？まず一瞬驚いてから笑顔になります。ね。で、本当にもらっちゃうからね、女性ね、大体ね。女性もらっちゃいますし。怖いね。はい。まあそうですね。真剣にお答えしましょう。お答えしましょうか。はい。やめてください。単純に面白い話し方とか、楽しませる話し方っていうのは、やっぱプロの芸人さん、お笑い芸人さんとかね、漫才師さんにはかなわないですから、もちろん。今日は僕が心理カウンセラーとしておすすめする、女性を笑わせるフォーマットというのを考えましたので、それについてお話ししたいと思います。女性を笑わせるフォーマット、フォーマットっていうのがあるんですね。あります。フォーマットはあります。あれ、スタート細胞みたいな、定型文がありますね。はい。で、これは先ほど言った通り、まあお笑い芸人さんのようにね、ただ面白い話をする方法というわけじゃなくて、今回の目的としては、女性を笑わせる、そして女性からしっかり異性として見られることを意識した笑いの取り方というのをご紹介していこうと思うので。はいはい。はい。単純に笑わせるだけじゃなくて。そうそう、いい人になっちゃうんじゃなくて。笑わせた上で、なおかつ、異性としても見られちゃうと。そうです。最高ですね。例えば、まあ、例に出して申し訳ないんですけど、アンガールズの田中さんみたいな面白さではないと。まあ、あの人はプロ級ですから。むちゃくちゃ面白いですけど、ああいうんじゃなくて、笑いも取れて、モテる。あ、いいね。6つのフォーマット。6つもあるんですか？はい。というのを紹介していこうと思います。最高ですね。お願いします。で、ここまで見ていただいてね、この後の話をちょっとでも聞きたいなと思ってくれた方は、チャンネル登録をお願いします。少しでも興味持ってくれた方、そしてね、学生時代に淡い失恋経験がある方。まあ、ぜひチャンネル登録をお願いします。お願いします。はい。では、まず、女性を笑わせるフォーマット6つ、ざっと紹介していきますね。お願いします。はい。まず、1つ目が、褒めいじり。2つ目が、ためて普通。3つ目が、バレバレの嘘。4つ目が、ラベリング。5つ目が、キャラ擬態。6つ目が、否定しそうで肯定。ちょっとよくわからないものがいくつかあったので、一個ずつちょっと解説を。はい。お願いします。一つ目の褒めいじりから。はい。はい。これは相手を嫌な気持ちにさせないで、主導権を握りながら笑いを取る方法です。主導権を握りながら笑いを取る。はい。最高だね。これ具体的には何かに例えていじるのがおすすめなんですけど、例えば女性って肌綺麗だねって言われて嫌な人いないですよね。まあ多分いないと思います。ですよね。例えば、めちゃくちゃ肌綺麗だね。美容に何月70万くらいかけてんの？そんなの、君島十和子ぐらいでしょ。そうそう。でも、言われて嫌な気はしないよね。ああ、まあまあね。とにかく肌が綺麗と言ってるのが。はいはいはい。な、あとは、例えば、女性がたくさんいる列があるとするじゃないですか。はい。そしたら、すみません、この行列は何？東京ガールズコレクションのランウェイ待ちですか？みたいな。とかね。褒めてんだけどいじってんのよ。はいはい、でも、褒めてることには間違いないから、そうね。女性も嫌な気持ちはしないと。はいはいはい。なるほど。街ブラロケの素人いじる芸人さんみたいな感じですね。そうそう。女性の列とかあった見たときにね。はい、よく食堂でおばちゃん出てきたね。女子大生出てきたと思ったよ、みたいな。
芸人さんいじるじゃないですか。はいはいはい、あれぐらい、でも悪い気はしないと。はいはい。うん。そういうことね。二つ目が、溜めて普通。溜めて普通？はい。うん。これは意味はそのままで、時間をたっぷりかけて普通のことを言うと。ほう。うん。これね、僕が一番覚えてるのは、うん、あの、アメトークで、うん、ブラックマヨネーズの吉田さん。はい。について語り合うとき。ブラマヨ吉田芸人みたいな。そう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 、はいはい。ブラマヨ吉田さんが主役の回で、うんうん、で、途中から登場するんですよね。はいはい、最初みんなで盛り上がって。で、まあ、すごい盛り上がった状況の中で、うん、もう本人登場です、みたいな、はいはい。で、わーってなってるわけですよ。うん、で、司会の雨上がり決死隊さんとかね、うん、ひな壇芸人の方とか、はいはいはい、お客さんがわーってなって、はいはい、静まり返るのを待って、うん、たっぷり時間をかけて、言ったのが、はいうん、こんばんはとだけ言わせてください。言ったんですよ。で、爆笑させて。すごいですよね。そう。だって、ハードルとしてはめちゃくちゃ上がってる状態じゃないですか。あれがまさにそうだなと。溜めて普通。まあ、あれ、でもあれはプロの芸人さんしかできないですよね。そうですね。はい。アメトークのパターンで。そうなんですよ。すごい細かいところまで覚えてます。まあ。すごいですね。これめちゃくちゃ覚えてますね。ああ。だからそれがいわゆる普通なことを、溜めて溜めて言うと。そうなんですよ。うん、これ、例えば、うん、女性に声かけるときに、ナンパとかでね。ナンパとかでね。うんもしかして、日本人ですかみたいな感じ。そうですね。もうだから演技がもっと全然強くていいと思いますよ。演技が強くていい。うん、信号待ちしてる女性に対して、うん、今、もしかして、青になったら歩こうとしてませんみたいな。演技強すぎません？怖くないそれ。これ演技力は問われるんですけど、まあ頭の回転とか必要ないので、確かにね。はい、そういう意味では、誰にでも使えるチャンスはあるんじゃないかなと思います。あすごい、はい、3つ目が、うんバレバレの嘘。はい、おこれはお笑い芸人さんで言うと、クッキーさんとか、はいうん、ケンド小林さんとかがね、うん、よくこうやるというか、誰でもわかるような明らかな嘘をつくことですね。うんはい、これのポイントは、うん、どんな女の子でも、突っ込めて、うん、その後明るい話題としてね、続くような分かりやすい嘘をつくのが大事です。突っ込んでもらえるような感じのね。そう。例えば、はいはいはい、コテコテの日本人顔をしてる男性が、うん、女性から、ちなみに〇〇君はどこの出身なのって聞かれたら、うん、ドバイだね、みたいな。そう。あと、まあ分かりやすいね、結構ママ身長高いねって、いくつぐらいなの、うん、んとね、僕はね、2メートル2、みたいな。うんあ、いいね。うん。いや、魚住かよって言ったら僕は即告白しますけど。そう、スラムダンクの魚住2メートル2だからね。うん。ね、それの突っ込みできる女性あんまりいないですからね。そうね。まあ、そこまでの突っ込みは女性には求めないでほしいんだけど、ねまあ、絶対嘘じゃんぐらいは、誰でも言えますよね。はい、はいはい。なので、女性が自然と笑顔で突っ込めるようなフレーズを、発してあげることが重要だということですね。うん、そうですよね。だから、僕で言えば、うん、いや、俺童貞だよ、みたいな感じの。それは本当じゃん。四つ目いきますね。お願いします。四つ目が、ラベリングです。ラベリング、うん、この心理学っぽい言葉が出てきましたね。はい。ラベリング、これ、言い換えれば、決めつけです。決めつけ、うん。これは人とか物に対して一方的に決めつけた、うん、まあ、偏見で決めつけた評価をすることですね。うんうん、例えば、うん、まあ、男を、僕からね、うん、出身どこなのって言ったら女の子が、静岡県だよ。なんて言ったとするんですか。はい。じゃあ、今まで人生でお茶しか飲んだことないでしょ。言ったら、女性はそんなことないじゃんなりますよね。はいはいはい。とか、まあ、その、ね、静岡県の女性に対して、はいはい。どんな男の人が好きなの？やっぱ、餃子とうなぎしか食べない人がいいの？はい。みたいな。もう、決めつけた偏見で、ラベリング。強烈な偏見です、ね、そうそうそう。はいはい、そしたら女性はなんでよみたいなね。うんうんうん。で、このラベリングのいいとこは、うん、その一方的な決めつけが、全然外れててもいいんですよ。うん、で、万が一当たったら、うん、なんでわかんのってなるんですよ。どちらにしろ自然と会話を弾む方向に持っていきますよね。確かにね。そう。うん、これ、有吉さんなんかがよく使う手法ですね。当たってても外れててもいいんですよね。そうです。でも、あんまりこう、ネガティブな方の決めつけは、よろしくないですよね。そうそうそう、おっしゃる通り。そう。ね、ふくよかな女性に対して、うん、ね、なんか、やっぱり太ってる人がいいんですよね、とかっていう。そうね。特に身体的な特徴はいじりすぎない方がいいかもしれないですね。うん。めっちゃやっちゃっててるんだよ。はい。で、5つ目が、キャラ擬態です。キャラ擬態、はい、これはもう、思いっきりキャラを演じると。うん、例えば、ずっと大ブレイクしてる EXIT のお二人が、うん。ポンポン。はい。うん、チャラ男な感じを演じ続けたりとか、僕らの世代というか、はい、ちょっと前で言うと、レーザーラモン HG さんみたいに、ハードゲーをずっと演じ続けて、これね、最初はあんま受けないんですけど、うん、やり続けると、ボディーブローのように効いてくるものなんですね。確かにね、うん、そのキャラが固定してくると。そうなんです。そうすると、普段はチャラチャラしてるのに、いざという時に、実は真面目だったりとか、うん、ハードゲーキャラなのに、
実はイケメンマッチョだったみたいなね。ギャップですよね。うん。うん、はい。例えばね、金持ちキャラを演じ続けたりすれば、うんうんうんまあ、スーパーでもやし買ってるだけで面白いみたいな。そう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 。そんな感じですね。うん、これ中途半端じゃなくて、うん、しっかりやりきらないと、うん、面白さ半減の、うん、もう絡みづらさは倍増になってしまうので。危ないね、これ、うん。注意してください。確かに、うん。中途半端にやらない方がいいですよね。はい、最低でもその日1日ぐらいはやるつもりじゃない。その心意気でお願いします。はいはいはい。はいで、最後6つ目ですね。6つ目。うん、これ否定しそうで肯定。うんまあ、これ一番よくわかんないんですけど。うん。そうね。これはね、いや今俺のことを器のちっちゃい男だなと思ったでしょ。それ正解。みたいな感じで、相手の意見に対して否定しそうな雰囲気で肯定すると。はい、ああ、はい、はいはいはい。そうすると相手は一瞬、あ、違ったかな。もしくは、うん、あ、なんか悪いこと言っちゃったかな。みたいに一瞬だけネガティブな感情を生み出すんですよね。うん。その後に溜めてから肯定してあげることって、はい、自発的にギャップを生み出すことができるんです。ほうほうほう。しかも、緊張と緩和をね、操ることができると。あうん、これ例えば僕だったら、うん、今、俺のことを執念深いストーカー体質な男だと思ったでしょ。正解みたいな。うん、正解の言い方が大事なんだけど、はい、それだとちょっと犯人の自供みたいになっちゃうから、ね、うん、サスペンスドラマのさ、言い方が問題ね。2時間のうち1時間半ぐらいのやつになっちゃうから、うん、あそういうことか。今、非常に、うん、まあ悪い例って申し訳ないけど、チキさんがやってくれたんですが、うん、この肯定するときの言い方がとても大事なポイントで、うん、ここはもう堂々と男らしく言ってあげてください。はいはいはい。そうすることで、一回否定されそうなところから、うん、男らしい優しさで肯定する印象に相手、手にね、うん、それを植え付けることができるので。まあ、例で言えば正解の部分をちゃんと言うってことですね。そうなんです。堂々と。堂々と。あ、うん、今一瞬この家に盗聴器仕掛けられてると思ったでしょ。正解。だからそれは本当の犯罪のやつになっちゃうから、その内容はね、正解の言い方うんぬんじゃなくて、はい、家に盗聴器をしちゃいけないから、本当にやっちゃいけないやつだね。そうですね。うん、じゃあ6つおさらいいきましょうか。置きましょうか。はい。うん。一つ目が褒めいじりですね。はい。うん。やりましたね。うん。二つ目が溜めて普通。はい。三つ目がバレバレの嘘。四つ目がラベリング。五つ目がキャラ擬態。六つ目が否定しそうで肯定ですね。で、改めてもう一度お伝えしますけど、これはお笑い芸人さんみたいに単純にめちゃくちゃ面白い話し方とかいうよりは、まあ、女性を笑わせる。女性との会話を弾ませる。そしてちゃんと異性として見られる。うん。というのが目的の六つの手法になりますので、うん。そのような場面で意識的に使うようにしてみたらいいんじゃないかなと。うん、うん、うん。ということです。まあでも結局、誰が言うか大事ですよね。うん、そうなんですよ。面白い話っていうのはね、うん、まあ話の内容だけじゃなくて、うん、まあ雰囲気とかさ、はい、間とか、ね、うん、まあ言い方とか表情とか、まあ音程とか、いろいろね、そういうのもひっくるめてだからね、まあ、そんな簡単じゃないと思うんだけど、はい、まあ今日のはそういうの関係なく、フォーマットですから。そうですね。これ僕でも使えるってことですよね。そうですね。うん、そう、だから本当に今言った通りで、うん、誰が言うかっていうのは、まあいろんな要素でそのね、キャラ、うん、もう面白い人がってなってるキャラクターだったら、うん、何言っても面白い。まっちゃんが何言っても面白いじゃないですか。そうですね。うん。あだからもうそうなったらいいんですけど、ただ今回のは完全にフォーマットとして紹介したので、うん、もうこのまま今日の丸パクリでいいので。うん、そうですよね。はい。ぜひ、チキンさんも頑張ってください。やりましょうか。うん、今、あなたの家のベランダで物音がしましたよね。それ、一瞬僕がいるんじゃないかと思ったんじゃないですか？正解！チャンネル登録お願いします。ご質問、ご相談、ご要望、何でもコメントください。Twitter、Instagram でも受け付けてます。それでは、さよなら。